これ音拾えてんのかな。聞こえてますかね。これ僕のいびきじゃないですよ。なんか、まあ、明日でチェックアウトするルームメイトの方なんですけどまあね、明日いなくなるからいいものの、こんなんで寝れるかーって。別に俺働いてないからいいんだけどね。ちょっとね、まあ、なんか耳栓とか欲しいよな。ちょっときついっすね、これは。ほんと、よかった。明日帰ってくれて。